Each lesson. Yeah. 悲しみのうちで遠い昔の話、その子の名はリリ。美しい容姿に兼ね備えられた知性、聞く者みな癒す歌声。しかしそれを見た者もあいつを罠に、闇を越え、そして森を抜け、誰も近づかないあの宮殿におびき寄せる。全てはそこから始まったんだ。それはそれは悲しみのストーリー。青さ遮られた光、太陽を奪うコンクリート、呼んでいた四方ほどの色彩のない景色、枯れ果てた涙腺、憂いのディーバー。自分が誰なのか分からなくなって、自分の存在意義認識のために歌うこと、それだけは唯一やめようとはしなかった。メロディーの旋律の中で悲しみさえも消えた。届くことのない思いの中でリリーは凍ったことが多かった。今あるものだけでもなくさないでいよう。 I said to yourself